はい、皆さんこんばんは。10月19日、しゃべくる走るの時間がやってまいりました。小長野市もこのところ大変穏やかな日が続いておりますけども、やはり、朝晩ちょっと暖房が欲しい季節になってまいりました。そしてまたこの真っ白では、先週大きなイベントであります真田十万石祭りが無事終わりまして、やっとこの町内も落ち着きをとどめましたというところでございます。その中で今日は真っ白地区住民自治協議会の中で、先月25日に発足いたしました新交通システムと町づくり研究会というものが発足しましたんですけれども、その会長であられます北原正夫さんに今日はおいでいただきまして、お話をお伺いしてまいりたいとこんなふうに思いますが、北原さん一つよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さて、長野電鉄が廃線になりまして、早いもので、3年半余りという時間が経ってしまったんですけれども、その間真っ白駅前はもちろん町全体が元気がなくなってきているような感じを受けておりますけれども、そういったことを踏まえてですね、この研究会が立ち上がったんじゃないかと、こんなふうに思います。私どもも期待をしており待ちわびたところでございますが、具体的にどんな組織なのかお話をいただきたいと、こんなふうに思いますが、よろしくお願いします。はい、現状ですね、今お話しいただきましたように長野電鉄線廃止で、その後代替バスができたわけですけれども、当初予定していた電鉄へ乗っていただいていた方がですね、代替バスになりましたら半分になってしまったというような状況でですね、いかにやっぱり、バスは公共交通としては あまり好かれないといいますか、そんな状態であります。それから中山間地のですね、バスも採算性が悪いというようなことで、だんだんこう危うい廃止になるというような状態になっておりましてですね、そんな危惧がございまして、私どもこのままではいけないんじゃないかということで、研究会を発足させて、いただいたわけであります。そういったね、公共交通がなくなってからね、いろいろと問題が出てきていると思うんですけども、まずその会の構成員ですね、これは自治協の役員の皆さんがそのまま移行されたということなんですか。そういうことではなくてですね、私ども計画を真っ白の振興計画っていうのを真っ白全体を元気にする計画を作ったわけですけれども、その計画の交通部会に、交通関係に携わった方、とかですね、それからそういう人たちのまたお友達とかですね、これは公共交通に、関心のあるなというような方を、それぞれ考えましてですね、お声かけをさせていただいて、会になっていただきました。現在、40名ほどで発足を随分大勢、させていただきました、ね。一般公募じゃなくて、やはりお知り合いを通してやったということですね。やはり次の時代を背負って立つ若い人たちのね、この登用も不可欠じゃないかと思うんですけれども、この4月にですね、開館いたしました寺町商家旧金箱とですね、こういったものをですね、市の文化遺産で、文化施設でありますけどもですね、中で、飲食できる、そういったのを若者が提案して現在に至ってあるんですが、だいぶ盛況のようですね。そんなことでぜひ若い皆さんもそこに参加するということが必要じゃないかと、こんなふうに思います。私ども、なんていうんですかね、自家用車をお使いになる方ね、毎日こう乗っていかれる方は若い方が主でしてね、ぜひ私どもの研究会にもそういう若い人にまず公共交通の大切さを理解していただいて、
まあ、便利オンリーに走らないで、ちょっと不便かもしれませんけど、将来のまあいろいろな環境問題とかそういった問題もお考えをいただいて、でなるべく公共交通ですね、新しい公共交通を私ども考えていきますので、ぜひ一緒になって考えていただければ、はい、そうですね、はいはい、まあ、それが一番必要でありますよね、はい、まあ、今のお話のようにですね、便利な自家用車の普及によってですね、まあ、公共交通が衰退してしまったという、まあ、一つの要因でありますけども、まあ、こういった傾向はですね、この真っ白ばかりじゃなくて、全国的にね、地方都市がそういったことで元気がなくなってきているわけですけども、こういったことについてですね、長野市、当局はまあどのようふうに、このことについてまあ考えておられるのか、その辺のところは どうなんでしょうかね。長野市のですね、第4次総合計画っていうのがあるんですけど、はいはい、まあ、それを私ども勉強させていただくとですね、多角新連携を目指したコンパクトな街づくりという言い方をしているんです。ちょっと言葉が難しくてあれなんですが、多角新連携というのはですね、まあ、先ほどお話ししましたように、市街地がドーナツ化とかスプロール化とか、人口が減少したというようなことで、これから市を財政を支えていくにも非常に大変になってまいりますよね。そんな中で、その昔の、まあ、市町村単位というくらいですかね、真っ白はもう本当に一つの大きなまとまった町なんですけれども、川中島町とかね、江北村ですか、そういったところに核を作りましてね、そういうところに、まあ、野放図にその若い人たちがどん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 真っ白から出ていって、そういう便利なところへどんどん新しいお家を建てちゃう、うん、そうすると非常にあの辺が虫食い状態、うん、私どもは、ね、スプロール化って言ってますけどね、はあはあはあ、そういったことになると、それがスプロール化ってことですよね、はい、そうですね、そういうことになると非常にまた市の方としても下水道を引いたり、うん、子どもたちの保育園をまた作ったり、うん、小学校を作ったりということで非常に大変になります、はいはいはい、ですから一つの昔のその町をしっかり守って、うん、あまりその有料の農地を潰さないで、やっていこうということであります。でそれで長野市を中心に、市の市街地を中心に、まあ、川中島、真っ白はどっちかというとコンパクトな、はいはい、長野市に、長野市の市街地っていうような考え方でですね、コンパクトな街づくりというような考え方で長野市はおります。あ、ね、はい、まあ、それぞれの街をですね、もう充実させていくということですよね。そうです、そうです、新興住宅がこう散らばってあれするんじゃなくて、はいはい、やっぱり既存の町とね、はい、もっと有効にね、発達させていくと、はい、これがまあ市の方策ということなんでしょうね。まあまあそんなことで、この八潮線がね、廃線された当時はですね、はい、LRT とか BRT、それからジデル、はい、こういったものの活用ということで、ね、はい、まあ、代替といいますかね、そういう形でやるということを随分論議されたんですけども、はいはい、やはりこう2年3年と時間が経ってみると、はい、まあ、以前の利用者の皆さんをですね、はい、やっぱりそういった不便さを乗り越えちゃって、でそれが当たり前のような形になってしまって、はいはいはい、それが一番怖いですよ ね、 そうですね、これも町全体が衰退するばっかになってしまいますのでね、はい、そういったことも、まあ、この工業交通こういったものをぜひ充実させていかなければいけないと、こんなふうに、まあ、はい、考えられますよね。本当にね、私はこのままでいいのかと、うん、もう一方的に自動車の自家用車の方へばっかり傾いちゃいましてですね、はい、公共交通の乗車数はますます減っていくわけですよ ね、 そうですね、もう何年か後には本当に自家用車の世界になってしまってですね、うん、まあ、地球温暖化とかいろいろな問題もありますの で、 そ う、 です、ね、そういう悪影響もね、そういうことで、それと同時にお年寄りがですね、足がなくなってしまうというようなこともございますので、もうやはりこの何ですか、うん、今のバス以上にこの何て言うんですかね、便利なね、新しい交通システム、うん、今のバスだけではいけないと思います。そうですね、新しい交通システムをこれから私どもがやっぱり考えて、市等へ提案をしていくということ、
まあ、私ども一番目的は、うん、最終目的はですね LRT とか BRT とかってそういうものを目標に、ね、してるんですけれども、はい、そういう乗り物がないと今更若者がですね自動車に慣れて、うん、自家用車に慣れて便利な自家用車に慣れて、不便なものに乗り換えてくれるかということが一番心配ですね。そうですね、はい、やはりね自家用車の普及ということになりますとね、はい、渋滞等の考えられますからね、はいはい、まあ、定時運行のできる、はい、そういった、ね、公共交通、はい、これがぜひとも、まあ、これから必要になってくると、はい、こんなふうに、思いますよ ね、 すね、佐藤この辺で、まあ、視線を変えてですね、はい、街づくりということについて、まあ、お聞きしたいと思うんですけれども、はいはい、まあ、今年の春長野新幹線が金沢まで延伸しまして、当初はね、長野はまあ、通過駅になってしまうんじゃないかとこんなことで、まあ、だいぶ心配、されたんですけども富山金沢の方もだいぶお客さんが増えて、旅客が大勢いらっしゃると、まあ、加えて、長野駅も全ての電車が停車するというようなことで、随分観光客お客さんがですね増えているとこういったお客さんの足をですねやはり真っ白の方へ向けるにはどのようにしたらいいかやはり公共交通ということが必要じゃないかと思うんですよね、はい、まあ、特に長野市ではないんですけども小さな小布施町栗王館栗、奥和ですかこういったもので、まあ、全国的に有名になっておりますけどもあそこはやっぱり、長野電鉄がですね長野電鉄の長野線が須坂経由で伊豆中までその中間にはある小布施町そうですねこういったことで、まあ、大変利便性がいいということで、はいはい、お客さんが大勢いらっしゃるとこんなふうに思いますけどもね、はい、松代市はどんなふうに考えているんですかね。我が松代は残念ながらですね、これまで申し上げましたというように、どっちかというとあんまり乗り手のない、うん、バスが運行されているわけですよ ね、 すね、まあ、アルピコさんには申し訳ないんですけれども、はい、まあ、この間真田はい、お祭りありましたね、はいはい、祭りございましたけれども、はいはい、まあ、あの時もですね、残念ながらもう自家用車が満員と寄せてしまいましてね、それぞれの車 の、 その駐車場を心配する皆さん方が非常に、苦労して、それこそお客さんに、怒られ怒られ駐車場整理をしたというようなお話を聞いてます、まあ、そのためにもですね、ぜひとも長野から、真っ白へこの何ですか便利なね、はいはい、拡張少し高い乗りやすい、うん、便利なそういった公共交通をぜひともそうですね備える必要があろうかと思っております、はいはいはい、まあ、お話のお祭りもそうですけどね、やはり真っ白にはですねこれだけのですね歴史的な文化遺産がたくさんあるにもかかわらず、まあ、お客さんが少ないということを加えて、まあ、近くにはですねオリンピックスタジアムやサッカー場があるにもかかわらず、まあ、少ない、そしてまたそういった競技があるような時にはですね、駐車場が足りない、渋滞がするということの、まあ、悪循環を繰り返しているわけなんですけどもね、こういったこともぜひ、まあ、改善していかなきゃいけない一つだと思います、まあ、最後にですね、もう時間もわずかになりましたけれども、この住民自治協議会の中の新交通システムの研究会のですね北野さんの会長としてご苦労いただくわけですが、これからですね地域住民のですね理解と協力を得るためには、まあ、どんな、まあ、方策を立てていかれるか、その辺の思惑がありましたら、まあ、お話しいただきたいと思いますが、はい、まあ、とりあえずはですね現状をとにかく今の40名の先ほどお話ししました40名の方に現状現実を理解していただいて、でその理解していただいたことを今度はその皆さんのお知り合いをにお話しいただいて、で和をですね、私どものこの公共交通の大切さの和を、それで便利な公共交通をの大切さをですね、大きな輪にしていきたいなと。なるほどね。で、もうとにかく、
長い目で検討するじゃなくてですね、できるところからやっぱりやっていかないと、ただ10年20年先の話をね、夢のような話したってなかなか人はついてきてくれませんので、できるところからやっていきたいなと、こんなふうに考えております。ありがとうございます。やはり、住民のですね、盛り上がり、こういったことがまあ必要じゃないかと思うんですよね。やっぱりそれもできるところ、今のお話のようにですね、ただ空論に終わるんじゃなくて、できるところからまあやっていくということが大切じゃないかと思いますよね。この短い時間でありますもんでね、本当に言い尽くせないことがたくさんあると思いますけれども、また次の機会という、進捗状況なんかも、お聞かせするということで、次の機会をまたお願いするとして、本当に今日は貴重なお話ありがとうございました。こちらこそまたどうぞよろしくお願いいたします。いや、三田さん、いや素晴らしい。大変ですよね、これからね、これから、今の話のね、RT はね、ちょっと遠いかもしれませんが、近い将来ね、本当に BRT ね、ぜひ欲しいですね。そうだね、私たちがこの車に乗れなくなる頃にはもう欲しいね、ぜひ、ね。まあ、あと何年、あとできれば10年ではね、10年たどり着いてほしいですね。そうか、10年、はい、いいですね。私たちも全員でね、はい、協力してね、大体みんな似たような年代だからね、やってる人は。そう、あ、もっと上の人もいたから。いや、私あと10年後に60ぐらいですよ。あ、そうかね、なんか遅いと。はい、ということで、はい、明日ですね、明日、ちょっとね、あれですけれども、明日、長野市のね、障害学習センター、はい、まあ、トイーゴっていうところでね、はい、4階でね、勉強会やります。27年長野市歴史まちづくりシンポジウムってのをちょっとやるんですね。でね、まあ、松代からも、今度はですね、松代地区住民自治協議会副会長加山さん行きます。はい、でその他にね、2、4、6、7人で、パネリストもお招がね、これを招いてですね、やる予定でございます。で、はい、主催がね、長野市歴史的風致維持向上計画、難しいなっていうところでやるんです。はい、はい、分かりました。はい、そこでね、一応まちづくりっていうことでね、はい、一応善光寺と真田氏っていうので、これちょっとね、今真田ね、観光やってます、有名ですからね、まあこういった形で、勉強会やりますんでね、はい、ぜひ参加いただきたいな。時間を言うの忘れちゃいました。はい、はい、1時半から行います。昼間の1時ですね。そうです、午後1時半、はい、はい、これからも、はい、夜中にやるね、はい、ということで、はい、さん来週予定ですか。来週ね、はい、来週はね、宮坂さんだね、来週も、うん、今日ね、二十一世紀を思う会の活動についてちょうどね、坂口さん来てるっていうから、お、坂口さん、今日おいで、どうぞどうぞ、あ、おいでいただく、あ、来て来て、あ、坂口さん、どうも、すいません、ありがとうございます。お忙しいところ申し訳ないですね。ちょっとお話ししてください。はい、はい、こんばんは。はい、これちょっと持っていただいてですね、来週じゃあお願いできるんですか。あ、はい、よろしくお願いします。で、坂ちゃん、どのようなお話をしていただくんですか。そうですね、私ども平成2年から、大道芸を始めまして、なんとか松代の活性化のために少しでも力になれないかということでスタートしました。どんなことされてるんですか。これはですね、具体的にはどんな、具体的には私が、ガマの油売り担当ちゃんと芸名もついています。あ、そうなんですか。ハッタリのガマの氏、ハッタリ、それからですね、ですね、はい、バナナのたたき売り、これはね、北村さんがやってます。はい、これもやはり芸名がついておりまして、ヨシキリのマサ面白い。それからですね、まだ南京玉すだれ
これは早川和子さんです。ああそうですか。芸名は月亭花子、ね、面白そうですね。それ来週やっていただくには15分なんですけども、はい、それ披露してもらえないですね。まあ、触りだけ、今日はちょっとね、いや、今日やってくれるんですか。私のだけ、今日代表で来てますんで、何、どのぐらい、30分もかかっちゃう。もう30秒で。30秒、じゃあ10秒。さあ、いらっしゃい、いらっしゃい。ご用途、お急ぎでない方、ゆっくりと見ておいで。ただいまからガマの油売りの始まりだ。さあいらっしゃい、いらっしゃい。これですごい、これやってくれる。これほんと触りだけ、触りだけ。あー素晴らしい。ということでね、はい、来週はほんと楽しみですね。はい、はい、ということで、はい、来週のしゃべくり祭りをどうぞお楽しみに、はい、よろしくお願いします。また見てね。それ楽しい方がいいや。そうね。